オリバーとブレーキ車のトードは操車場で働くのが好きだ。ところがある朝、オリバーの元気がない。失礼ですがオリバーさん、余計なことかもしれませんが、何か悩み事でもあるんですか？その通りだよ。僕の仕事は貨車を転車台に移し替えることだけ。たまには思いっきり走ってみたいよ。機関車はやっぱり走らないと。そうですね。オリバーさん、トップハムハット卿に相談してみたらいかがですか？オリバーの不満は募るばかりだ。彼は貨車に当たり散らした。乱暴はよせよ。危ないじゃないか。パーシーに代わってくれ。パーシーはお前らに付き合うほど暇じゃないんだよ。彼は貨車にドシンとぶつかった。まったくもう、転車台の修理にはえらい時間がかかるんだ。これで仕事が進まなくなったぞ。その晩、トップハムハット卿が機関庫にいるオリバーを訪ねた。事故だって？お前は貨車の操作がうまいと思っていたのに。しばらく郵便車を引っ張りなさい。夜の空気に当たればすっきりするだろう。わかりました、ごめんなさい。元気を出せよ。お前が郵便車を引っ張れば素晴らしい走りができるぞ。オリバーは気を取り直したが、まだすまない気持ちでいっぱいだ。オリバーは郵便車を引いて海辺の線を走っている。海は穏やかで、新鮮な空気がオリバーを生き生きとさせた。彼らは心地いいスピードを楽しんだ。ハロルドから大事な郵便を預かる時間になった。ハロルド、早く来ないかな。彼らは延々と待った。やっとハロルドが到着した。遅くなってごめんよ。アームにちょっと問題が起こってね、治るまで時間がかかったんだ。わかるだろ。初めての走りだっていうのにこれじゃ遅刻だな。すぐにオリバーは走り出した。前方に赤信号が見えた。オリバーは待ち続けた。信号士が居眠りしているとも知らないで。汽笛を何度鳴らしても信号は赤のままだ。きっと信号が故障してるんだ。ゆっくり前進して信号所で止まろう。しかし信号所の手前でポイントが古い線の方に切り替えられていた。彼らは間違った道を進んだ。いかん、水がなくなった。すぐに給水塔を探さないと。代わりに朽ち果てた駅が見えてきた。そして事故が起こった。トップハムハット卿が心配している。オリバーが戻ってこないぞ。捜索隊を出した方がいいな。彼はハロルドに乗って大空に舞い上がった。あそこにいたぞ。オリバーが悪いわけじゃありません。わかってるよ。とにかくみんな無事でよかった。その時、トップハムハット卿は駅のそばに立っていた古い屋敷に気づいた。彼は様子を見に行った。彼は戻ってくるとオリバーに言った。お前のおかげでこの島の名所がもう一つ見つかったぞ。この屋敷をピカピカに掃除して観光客がお茶を楽しめるところにしよう。見つけてもらってよかった。それに大発見もできたし、なんだか僕も役に立ってるって感じだな。